はい、イルスさんとユカドン選手のユカドンナッシュ同キャラですね。ナッシュ同キャラという形になりました。2人とも全く同キャラ自信ないって言ってましたけど。そうなんですか。まあ、言ってはいるものの、向こうの方はインフィルトレーションとほぼ同レベルの試合してますよね。さあ、ね、ちょっとどっちがワンピーだったかといったとこですが、まあ、とりあえず第7試合、イルスナッシュ対ユカドンナッシュ見ていきましょう。はい、行ってみましょう。皆さん声援よろしくお願いします。私の邪魔をする、消えてもらう。HP 側が私の邪魔をする、消えてもらう。イルス選手ですかね。スピーダーが同じ動きをしてるのかわからない。さあ、開幕はバックステップからのソニックで始まったこの同キャラ。さあ、この動き的にはやはり赤がユカドン選手ですかね。そうですね。はい、さあ、中サイス一番に確定を取っていった。さあ、画面端はおっと、イエスアサルトが漏れたか。キャラ隊をやろうとしたんですけど、早すぎた形か。早すぎましたかね。と、射撃中の動きはイエバドンから立っているが、中サイス、おっと、これは大サイスが漏れてしまった形。ジャンプ2側のゲージがマックで、おっと、ムーンが立っているが、後ろからイエクソニックできた。イエクトリック、おー、スカシゲだ。ここは渋い選択肢ですね。ガードはしていたが、スカシゲの裏のスカシゲだ。ちょっと渋いですね、今のは。頭の意識から抜けた選択肢です。ちょっとだっパンド落とし、上回り、さっきガードしている。さあ、1回下がればどうだ。さあ、飛んでいく。おっと、ミスになった。しゃがみ中キック。中間ソニック押していってんのが入荷の面だが、そうだ、これは一回 V リバーを使って逃げる形。飛びが入っている。大サイスバックジャンプ、これはバックジャンプしましたね。はい、さあ、バックジャンプ、うまい、これよくどうした。前触れが早すぎて、少しこのタイミングがお互いともといったところだが、投げたのはユカドンナッシュ。 V トリガーに対してしゃがみ中パンチ、誘ってましたね、今のは。そのまま斜め走って攻める振りという感じでしたね。はい、さあ、ムーンサルト仕掛けていったのはユカドン。さあ、一回距離を取って打ち合いといきたいところだが、このままかエボのあの玉抜け思い出してますね。思い出してますね。この空気それは使ってはいけないので、端々でしか打てない。そうですね。ムーンサルトを使って寄っていくか。ドン、どうだ。投げたのはイルスマッシュ。チャウジーバン、どうだ、飛びが入っている。これはしっかりとイジャッジメントまで決めていくか。残る、ここは下段のショーパンチで攻めていくユカドン。ユカドンが選手と。さあ、ユカドン選手は別にインフィルとの同キャラでも全く引けを取らなかったと。取らなかったですね、やはり。見ているんですが、地上戦のうまさがもともとあるので、はい、どうしてもその地上戦をやったところに、さっきも足払いに上を通すっていう裏切りの選択肢がユカドン選手は生きてますね。さあ、ジャンプ中サイズ先手を取ったのはイルスナッシュになった。この次の2試合目、中サイズ2-1です。追加になりました。シャゴン中パンチを出していったが、これは潰れている。投げに対して大パンサイズ、中段を持ってくる。投げに対しても勝てる選択肢ですね。はいはい、このままね、宇宙が非常に強力と。さあ、2番目、さあ、ソニックの打ち合いはマイステがあるとちょっとね、かなり強
急に打ち合っていいというわけではなくなっていきますか。さあ中盤の置き合いだが、ここでレバーダイとスパイスを使ってきた。ここはレバーダイ V トリガー有利レベルで攻めていくが、ドランチャーが打ちパチ回復している。飛んでいく。ここバックジャンプがしゃがみ強パンに刺さった形。そうですね、イルスはさっきからそのバックジャンプが目足を切り抜けるっていうケースが多いですね。さあここジャンプが逃げていくか。やり返す。ここしゃがみ中パンチやり返していった。置き攻め、どうだ。置き攻めをどうするかだな。中パン重ね、中キック一発残る。どうだ。これはイがしゃがみ壊し、明治で最後に数の子に決めた連携を思い出します。ソニックからの裏回り。さあ今のはちょっとでもブートリガー発動タイミングを引っ張ったのがあって引っ張りましたね。さあムーンサルト攻め、どうだ。ほい小中のさあ打っていく。さあ吸い込みは意外と引っかかるので技が確定する場合があるぞ。中中サイス、ダイソニックジャスタンで EX ソニック中サイス、動いてなあれはインフェルノを見せた。ユニバーサル多い。どうだ、前ステルかわしていたが、しゃがみ中キック一つ EX サイス、ここで体育を見ている。どうだ、ムーンサルトでかわすが、これは美味しい。ここが V リバーサルで1回切り返していく。シャーミ中パンチ当たっているが、どうだ、バックジャンプ。ゲージがあるので、そうですね、ゲージはあまり高くないが、V トリが見えている。シャーミ中キック1つ、2つ。さあ、勝ったのはユカドンナッシュ、おめでとうございます。経験の差なんでしょうかね、この自信がある動き。組のイルスマッシュとしては、ね、まあ、全然勝てるポイント、勝てるポイントはもちろんあったんですけど、ゲージ範囲分やら V トリガーの、ね、そうですね、捌き方というところで、V リバーサルに対しての対策が同キャラでももう抜かりねえぞと、うん、飛び道具目的はなくなるんでね、あの飛び道具全キャラ振り向いて打てれば確定ダメージは通れるんですけど、はいはい、ただ、はい、早すぎてとっさに後ろに飛び道具打つのが相当しんどいんですよね。あれ、さあ1回戦最終組み合わせ